はい、皆さんこんにちは、こんばんは、ふみやです。今回はいつもと違う価格からお送りしております。はい、というわけですね、今回は何の動画かと言いますと、はい、今この画面にちょっと分かりづらいんですけど映っているじゃじゃん、このエンダースフィアの財布だったりとか、あとはあのキーホルダーですね、キーホルダー、あとはこのベルトっていったこの普段愛用しているものの、まあ、簡単なメンテナンスなんかをしていきたいと思いますので、はい、で最後にこのメンテナンスした前、する前の写真とメンテナンス後の写真だったりとか、あとはそのちょうど購入した当時の写真があったので、それから大体もうどんな経年変化したかっていうのも最後もお伝えと思うので、はい、最後までぜひご覧ください。でまずこちらのですね、お財布を、まあ、メンテナンスする前に一旦このエンダースキーマーについて軽くですねご紹介したいと思います。エンダースキーマーはですね、2010年に柏崎亮さんという方が設立した会社となっております。ブランドの名前の由来としては、まあ、あの造語ですね、エンダースキーマーというのは造語で、もともとは、まあ、心理学用語でジェンダースキーマーという言葉があるんですけども、その G の頭文字に対して H をつけて、まあ、アルファベットの G と次は H なので、まあ、G を超えていく、まあ、ジェンダーを超えていくみたいな感じで、まあ、エンダースキーマーとなっております。はい、であと他にこの今出てるアイテム以外にも有名なものとしては、あとナイキだったりとか、あとバンズのスニーカーを、まあ、オマージュして作ったスニーカーなんかも有名なので、まあ、公式も載せとく、公式のリンクなんかも概要欄に載せとくので、気になる方はぜひご覧ください。はい、とブランド説明は今回にしておきますので、早速こちらですね、メンテナンスしていきたいと思います。ですね、まず今回使うメンテナンスの道具ですね、紹介していきたいと思います。結構ですね、なんかいろんなこだわりだったりとか、まあいろんなものを使う方いらっしゃるんですけども、まあ僕は基本的に靴用のクリームでも全然使えるので、それを使ってやっていきたいと思います。まず一つ目がですね、こちらのまあその汚れ落としのローションですね。で次がこっちのクリームになってて、まあ、あとはこのそれぞれ硬さの違う馬毛のブラシと、はい、違うまたブラシになってますね。まあそれをこの、はい、表面に塗って汚れを落としていく感じになるので、はい、最後までどうぞご覧ください。まずはこの柔らかい馬毛ブラシでこちらですね、財布全体的にブラッシングかけていきたいと思います。はい、まあという感じでこんなもんで大丈夫でしょう。で続きましてですね、このローションですねを塗って表面の汚れを浮かしていきたいと思います。という感じで今ちょっと、まあ、やり方合ってるわからないですけど、半分だけやってこんなに汚れが落ちたので、全体的に満遍なくやっていきたいと思います。はい、というわけで大体そうですね、このローション使って汚れ落として軽くから拭きをしてみました。まあ、だいぶこんな感じで汚れが取れたので、次はですねちょっと時間を置いてから、まあこのクリームを塗布していきたいと思います。はい、ということでちょっと最初塗りすぎちゃったんですけど、まあ全体的に伸ばしていい感じになったので、最後ブラッシングをですねかけて、最後クロスで綺麗に磨き上げていきたいと思います。で次使うのはですね、このナイロンのブラシのちょっと固めのものになって光沢を出していきたいと思います。はい、ということで最後まで磨いてみました。ちょっと分かりづらいとは思うんですけど、だいぶ光沢ツヤが出てきていい感じなんじゃないかなと思います。で続いてはこのお財布は一旦乾かして置いときます。よいしょ。次はですねこのキーホルダーをやっていきたいと思います。手順はさっきと一緒だったんで早送りいきたいと思います。さっきと同じ財布の手順をですね、
ベルトとあとキーホルダー両方やってしまいました。ちょっと尺的に長くなっちゃったのでこのままカットしました。それでは早速ビフォーアフターご覧ください。最初は財布ですね。ちょっと画面越しだと分かりづらいんですけども、まあ、表面の汚れがまあ綺麗になって、まあ、だいぶいい感じの光沢感ツヤ感が出てきました。はい、続いてキーケースになります。こちらもですねちょっと財布同様分かりづらいんですけども、金属とあの革の境目っていうんですかね、その部分に意外とこう汚れが溜まってたのでその部分が綺麗にできたんで良かったです。はい、こちら最後ですねベルトになりますね。対象の2つ同様正直ちょっとあの画面だと分かりづらいんですけども、こちらもこう表面の汚れが落ちてだいぶこうですね艶やかになったので大変満足いきました。はい、ちょっとですね全体的に分かりづらくなってしまったので次回やるときはもう少し分かりやすいようにやっていきたいと思います。それでは最後になりますが経年変化をご覧ください。こちらですね、さっきの、メンテナンスと比べてだいぶ分かりやすい変化が出てきてるんじゃないかなと思います。一応左側がですね購入当時の、お財布とベルトになります。すいませんちょっとあの画角的にですね見づらかったりだとか、ちょっとあのキーホルダーの写真撮り忘れちゃったのでこの2つでやらせていただいております。購入したのがですね大体2018年の4月だったので、まあ、今大体2年半約3年使ってるんですけども、まあ、分かりやすいいい感じの変化になってるかと思います。メンテナンスとしてはですね特にですねこうなんか日光浴させるとかはなく普通に使っててこんぐらいまでいったので、なんか人によってはもう日光浴させたりとかいろいろやってみるのもいいんじゃないかなと思います。まだまだですね財布ベルトキーケースともにガンガン使っていきたいと思うのでですね定期的なメンテナンスをしていきたいと思います。はい、皆さんいかがでしたでしょうか。こちらですねメンテナンスのビフォーアフターだったりとか経年変化なんかを楽しんでいただけたんじゃないかなと思います。はい、ですねこれからもですねどんどんいろんな動画上げていこうと思うのでぜひチャンネル登録高評価お願いします。それではまた次回の動画でお会いしましょう。バイバイ。